済んだもんなのだ。この動画はアルミを溶かす溶解炉の作り方を紹介する動画なのだ。素人 DIY なのでこれが正しい作り方ではないことを最初に言っておくのだ。火を取り扱うものだから真似される方は自己責任でよろしくなのだ。溶解炉を作りたくて興味がある人の参考になれば幸いなのだ。済んだもんなのだ。今回はアルミを溶かす溶解炉を新しく作ってみるのだ。アルミを溶かして何かを作る動画ではないので興味がない人はごめんなのだ。逆にアルミ缶を溶かしてインゴットとか作りたい人の参考になればと思うのだ。この溶解炉はシーリング材が入ってたものをきれいにして耐火セメントで作ったのだ。今の溶解炉も小さくて片付けも楽だし使いやすくて悪くないけど、作り直すのは理由がいくつかあるのだ。一つ目は大きなるつぼに対応するためなのだ。このるつぼはアマゾン欲しいものリストからいただいたのだけど、今の溶解炉に入らないのだ。このるつぼが入るくらいの大きな溶解炉を作っていくよ。二つ目は大きな製作物に対応するためなのだ。今のるつぼだと大きいものを作ろうと思った時にアルミが足りない可能性があるのだ。一回で溶かせるアルミの量を増やしたかったのだ。三つ目はシンプルに使ってるものがボロボロになったからなのだ。四つ目、これは僕が実験したいことがあって、今の溶解炉の大きさだと対応できないから作りたかったのだ。新しく作るけど使い回せるものは使っていくのだ。一から作るのに必要なものをリストにしてみたのだ。このリストは僕が実際に買ったものなのだ。送風機とハンディーブロワーがあるけど、これはどっちか1個でいいのだ。ブロワーの方が風量は強いけど、その分音が大きくて近所迷惑を考えて買い直したのだ。風を送るのはドライヤーでもいいと思うからそこはお任せするのだ。これは僕のやり方で絶対正しいわけじゃないから参考程度によろしくなのだ。溶解炉に空気と燃料を送る部品だけで言うと6794円なのだ。黄色い部品は 3D プリンターで印刷したものなのだ。ここは僕がプリンター持ってたから作れたけど、持ってない人はホースか何かでいい感じにできるかな。燃料は灯油だけ使っているのだ。最初は廃油でやろうとしたけどうまくいかなかったのだ。溶解炉の材料と新しく買った部品なのだ。どのくらいの大きさの溶解炉を作りたいかでコンクリートがどれだけ必要かは個人で違うだろうから断言できないけど、20リットル缶で足りない可能性があるのだ。今回はプラス2キロあれば足りたのだ。網は強度を出したいがために買ったけど必要だったかはわからないよ。最初に土台をコンクリートと網で作るのだ。下の土台の厚みは50ミリにしたのだ。だいたいこんな感じで作ろうと考えてたのだ。土台を作る時に下と縦に網を入れようと思っているのだ。初めてやるからどうなるかわからないよ。網は本当は色がついてないのが欲しくて探し回ったけどこれしかなかったのだ。缶に合わせて適当に切るよ。缶から飛び出ない長さで切ったのだ。そこと蓋になる部分の網を切って用意するのだ。形を整えて側面の網は広がらないように固定して管が通る穴を開けておくのだ。コンクリートの中で変なことになりそうと思ったから緑の部分は燃やしたよ。二度手間だったから何もついてないものを選んだ方がいいのだ。コンクリート流していくのだ。溶解炉を作るのに必要なものは全部で7718円だったのだ。土台分のコンクリートを作るのだ。正確な水の量とか決まってるらしいけど適当にやっちゃったのだ。ネットの動画で混ぜ物をした方が強度が落ちるという検証動画を見たから何も入れずにそのまま使うのだ。家にあったものでやってるけど、バケツでやるより広く浅いたらいみたいなのがあればやりやすいと思ったのだ。硬さはこれでいいのかな。流し込んで細
かく振動をさせて空気を抜くのだ。これが良かったかわからないけど、下の土台と一緒に固めた方が強度が出ると思ってやったのだ。蓋の型を 3D プリンターで作るのだ。だいたいこんな感じに作ろうと思ったのだ。固まった時に取り出しやすいように少しだけ勾配をつけてるのだ。 3D プリンターがない人は100均のフローケとかで作れると思うのだ。真ん中の穴は通気口でアルミ缶で型を取れるかな。これを印刷するのに21時間、フィラメントを 433g も使ったのだ。ボルトの位置を確認。これは取っ手の部分になるのだ。網が余ったから追加で入れてみるのだ。土台が乾くまで1日放置したのだ。レール管に穴を開けるのだ。このホルソーのサイズと値段は分からなかったのだ。材料以外に道具も揃えてたらもっと費用がかかると思うのだ。空気と燃料を送る管は上から下に向かって取り付けるのだ。管に対して少し斜めから取り付けるのだ。上から下に向かって取り付けるのは燃料を流すのもあるけど、溶けたアルミの逆流を防ぐ意味もあるかな。僕もネットの動画を見ながら作ったから合ってるかわからないよ。間違ってたらごめんなのだ。斜めに取り付けるのは空気が溶解炉の中で回るようにするためなのだ。これで火が螺旋状になって全体を温めてくれると思うのだ。中の空洞部分を100均の PP シートで作るのだ。なんで 3D プリンターで作らないかって、最初はそのつもりだったけど、作るのに2日もかかってフィラメントも 600g も消費するからやめたのだ。それなら100均でゴミ箱とか買ってきた方が早いかなと思ったのだ。でも作ろうとしてるものにちょうどいいのがなかったから、今回はシートを使っているのだ。シートの悪いところは形が悪くなるのと、コンクリートを流した時に重みで内側にへこんでくるのだ。ここはもっと頑丈なもので型取りした方がいいと思うのだ。空気と燃料を送る管の穴を開けるのだ。コンクリートが漏れないようにテープで塞いで、あとはコンクリートを流すだけ。とりあえずできたのだ。蓋も作るのだ。ギリギリ本体と蓋を作るだけはあったのだ。一番大変な作業は終わったのだ。1日乾燥させたら型から外していくのだ。流れてなかったのだ。形もちゃんとした丸にならなかったのだ。耐火セメントで補修するのだ。
道を塞がったのだ。燃やした時にどうなるか気になるところ。空気と燃料を送る部品を取り付けるのだ。バルブの部分は前のが使いにくかったから新しいものを買ったのだ。穴を少し大きくして、コンクリートを気持ち平らにするのだ。ここは固まる前にしとけばよかったのだ。少しガタガタしてるけど、完全にぴったりにするのは難しいからほどほどにしとくのだ。印刷物を少し新しくしたのだ。管に入るようにしたのだ。いい感じなのだ。これなら刺すだけで固定できるかも。これもなかったからテープで固定して、形になったのだ。空気もいい感じに流れてるのだ。あとは実際に燃やしてアルミが溶けるかどうか。今まで使ってたものと比較、深さが出た分どう影響するかな。溶解炉の底に鉄板を置くと燃えやすい気がするのだ。溶解炉の中身側がちゃんとした丸じゃないから心配だったけど、ちゃんと渦巻いてるのだ。大きいるつぼでアルミを溶かしてみるのだ。少し燃え方が違うのだ。これは多分溶解炉が大きくなったから温まるのに時間がかかっているのだ。前使ってたものが小さくてすぐ使えてたから、どうしてこうなっているのかわからなかったよ。燃料を流す量や空気の送る量、ちょっとしたことで結構変わるのだ。燃やし続けると安定してきたのだ。やべえのだ、缶が焦げてきたのだ。一回中断なのだ。燃え方は良かったのか、アルミは溶け始めてたのだ。次の日、補修したところも問題なさそう。溶解炉にこれを塗るのを忘れてたのだ。今から塗っても意味ないかもだけど、見栄え的に良くないから塗るよ。蓋はコンクリートだけど大丈夫だろうか。塗らないよりはいいと思って塗ったよ。塗った後乾かして再挑戦なのだ。燃料を多めで燃やしてるのだ。るつぼは小さいので試してるのだ。深くなったから不純物取ったり、るつぼ取り出したりがやりづらいのだ。
アルミ溶けたのだ、よかったのだ。ここまでやって溶けませんでした。手ならなくて本当によかったのだ。このマフィンの型も買い替えないとボロボロなのだ。僕は小分けにした方が使いやすいからマフィンの型を使ってたのだ。専用のインゴットの型とかあるから気になる人は検索してみるといいのだ。今回はアルミを溶かす溶解炉の作り方を紹介したけど、実際に金属を溶かすってなると他にモルツ壺やインゴットの型、燃料が必要になるからリストよりも費用がかかると思うのだ。それらを除いてざっくり言うと全部で2万円出せば自分の好きな大きさの溶解炉が作れると思うのだ。 Amazon の電気溶解炉を見ると3万円から5万円だから安くは作れるかな。ここまで大掛かりのものは必要ないと思った人は電気溶解炉でいいかもね。でも電気溶解炉はるつぼの大きさは制限されると思うから注意なのだ。ここまで自分が作業して気がついたところ、こうした方がいいと思ったポイントを簡単に説明するのだ。アルミを溶かしたいだけなら先にるつぼを買って、そのるつぼに合わせて溶解炉を作った方がいいかもなのだ。小さい溶解炉は30分から40分で溶けてたけど、大きい方は1時間もかかったのだ。溶解炉の中身を型取りするときは硬いものを使った方がコンクリートを流すときやりやすいと思うのだ。シート状のものも使えるけど、中身側が丸くならなくて見栄え悪くなるよ。深さが出るとるつぼを取り出したり不純物を取り除くとき大変なのだ。流し込むコンクリートは気持ち緩くする方が溶解炉を作るときには個人的にやりやすいと思ったのだ。網を入れたことで耐久性が出るかはこれから使ってみてだから何とも言えないのだ。長く使いたい人は入れてもいいかも。ネットの動画で石膏と砂を混ぜて作る溶解炉もあったのだけど、僕はそれをおすすめしないのだ。これは2年前に石膏と砂で作ってたものなんだけど、すぐボロボロになって使えなくなるのだ。右の溶解炉は雨ざらしで保管しても今でも使えるのだ。なので溶解炉を作ろうと考えてる人は耐熱、耐火のセメントやコンクリートを使うことを強くおすすめするのだ。左の溶解炉は2年前から一度も手を加えてないのだ。さすがに錆とか来てるけど、たまに塗装したりすればもっと長持ちするかも。注意してほしいのは、これは灯油を燃料にした溶解炉だから炭とかコークスでも使えるかと言われると試したことがないからわからないのだ。ここまでご視聴ありがとうなのだ。大きさが変わっても作り方は基本的に同じだと思うのだ。溶解炉を作ろうと検討している人のお役に立てれば幸いなのだ。この動画が良かったと思う人は高評価をお願いなのだ。 YouTube の人はグッドボタンとチャンネル登録を、ニコニコ動画の人はいいねとフォローをよろしくなのだ。次回は鋳造できるの。